今日はね、ここのね、外側っていうかね、ここを、パイプレンジでやってみます。この穴に針金を入れると測ると、YouTube でね見たんですけど、外れました。なんて簡単なね、ここの穴に針刺したら外れました。こんなに簡単なのに、2週間も20日間も悩んでしまいました。バカですね。針で刺しただけ。果たしてね、この爪をね、取り替えたいんですよね。取り替えられるかどうか、やってみます。朝パイプレンジで回そうと思ったらちょっと潰してしまいました。
ガラス終わっちゃいました。ガラスはね、なんとか予備にあるんでね、はめてもいいし、はめなくてもいいし、立て付け完了しましたけど、ガラスがない。ここにステンドグラスでもはめますか。ガラスいっぱいあるのでね。
はもう耐震を積んで、帰ります。ドアね取り付け風で吹っ飛ばされてガラス割れちゃいました。でもねガラスよりも、他に、プラ板でも貼り付けちゃいます。軽いやつね。今日はこれで帰ります。ここにねニュージーランドのね市販されているかぼちゃちょっとうまかったので、サッカーキャンプのテント、ここに、吸い付けまして、ここに、10本ぐらい植えます。